はい、こんにちは。医学部受験塾メディケイト塾長の細井です。さて今日はですね、たまにやってるこの中高一貫校特集っていうのをやってるんですけども、今回は S 先生に筑波大附属中高について教えてもらおうと思います。 S 先生よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、何気筑波大附属小中高なんですよね。はい、そうです。はい、まあこの中高一貫校がね、まあ強いっていうこの医学部受験界において、もう珍しいのが小学校からもうね入学できる筑波大附属なんですよね。他だと青学とか学習院ぐらいですか、小学校が入るのって。あと慶応とかも。あ、慶応幼稚園。あと行政とかかな。はい、はい、それぐらいその小学校から受験をして、はい、まあ、入学する中高一貫っていうのは結構少ないですよね、はい、でかつまあじゃあ行政とか、まあ、あの学習院青学っていうところが超絶優秀かというと、まあ、なんかそうでもないですよね、別にね。はいはい、けどそんな中筑波っていうのは結構ね、東大もその中では一番受かりますし、はい、医学部にもバンバン行きますから、はい、結構優秀なんですけど、はい、こんな筑波大附属について今日聞いていこうと思うんですけど、よろしくお願いします。よろしくお願いします。筑波のまず小学校受験から覚えてる限りで教えてもらっていいですか。はい、小学校受験は9時が多いです。あ、もう国立ですからね。はい、なんか9時に勝たんと何も勝たんと。はい、はい、9時が何回かあって、まあ、筆記試験とか、まあ、僕らが子供が受ける試験があるんですけど、それもちょっと変わっていて、はい、覚えているのは、まあ、筆記試験ももちろんあるんですけど、ザリガニをつかむっていう試験。怖っ。え、はい、絶対落ちるんだけど。え、どういうこと。その水槽が2つ用意されていて、はい、片方にザリガニがあって、まあ、問題としてはもう空の水槽の方にザリガニを移してくださいって言われるんですけど、はい、その際に、まあ、選択肢が4つ与えられて、はい、素手でやる、軍手でやる、はい、トングでやる、先生にやってもらう、おのうちから選んで実際にやってくださいっていう試験があったのが特徴的で、なんか、まあ、未だに覚えてますね。いやいや待って待って、何聞きたいですかね、それ。先生にやってもらうって自分でやってないですよ、はい。で、どれにしたんですか。あれ、僕はなんかその、まあ、幼ながらというか、に、まあ、絶対素手でやらないと落ちると思って。ちょっと待って、そんなこと。あ、これは、このザリガニに対する、この愛護精神とか、はい、このチャレンジする心を見られてるんだみたいな、はい、と思ったんですね。思ったので、まあ、とりあえず先生に頼むのだけは絶対にないな。と思って、はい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 。僕まあ触れたので全然素手で、まあ、素手で移動しました。そのザリガニからしたらクソ迷惑ですよね。なんか意味もなくこう移動させられる。そうですね、もう一日に何回も何回もって感じで迷惑だと思います。それはそのなんか子供たちが並んでやるんですか、それとも一人一人入ってやるんですか。一人一人だったと思います。はあ、はい、で、まあ、晴れて入学しました。はい、学年何人ぐらいですか。100人ぐらい。160人でした。俗に言うスーパーナイフと呼ばれる、はい、小学校から入ってる筑波生が160人。160人。ああ、なるほど。最終的に高校卒業までいたスーパーナイフって何割ですか。半分ですね。え、半分いなくなるんですか。はい。あ、中止で抜けちゃうのか。結構厳しいと思いますね。厳しい世界というか。え、どういうこと。え、中学受験抜けるんですか。高校受験抜けるんですか。まあ、受験で抜ける方もいますけど、はい、僕の友達とか成績が悪くて、やめさせられた？やめさせられてる人も結構いますよ。え、そんな厳しいんですか。はい。結局仲間は半分しか残んないんですか。はい、そうです。どっかでいなくなって、はい、まあ、だから優秀な層も抜けてアホな層も抜けるってことですよ。あ、そうです、そうです。で、真ん中が残るみたいな。はい。よく聞くのはその中受で改正行っちゃうとか、まあその受験して、はい、っていうのは普通にいます、ね、はい、います。それはどんくらいいるんですか。1割、2割くらい。ああ、10人、20人くらい。はい、はい、はい。で、上に抜けていく。はい。けど、6年生までまず生き残れない奴らがいるんですね。6年生まで生き残れます。中学に上がれないのが結構いる。うん。マジっすか。はい。そっか、一応その、まあ、審査があるんですね、上がるの。はい。で、そこで何人消えるんですか。まあ、その受験で抜ける人も合わせて20人くらいはいなくなった気がします。めちゃめちゃいなくなりましたね。はい。けど、普通の小学校って確か変わらない。放課後に友達ん家行こうみたいな、そういうとことはならなかったです。
確かに、はい、まあ、別に近くに友達ん家があるっていう環境普通じゃないですもん、はい、みんなある程度いろんなとこからエリアから集まってる、はい、普通の公立小学生がやるなんか帰りに友達ん家でゲームしてこうぜみたいのが少ない。あ、少なかったです。で何みんな塾行ってんすか、小学校の時から。行ってますね。やっぱその受験して入るような家庭なので意識高い家庭が多くて。なるほど。結構低学年から塾に通ってる生徒多かったです。あわよくば改正行ってやろうみたいな。はい。あ、なるほど。じゃあ結構内情は競争心バリバリみたいな感じなんですか。そうですね。やっぱモチベ高いですね。はい。それってなんかね、幼い小学生にとっていいんだか悪いんだか分かんないですね。分かんないですね。はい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 。で、まあ、小学6年間終わって、で、中学になると、なんかもう強敵たちがたくさん入ってくるわけですよね。はい。もう受験、中学受験で、筑譜に入ってくる組が入ってくるんですけど、はい、結構レベル高いじゃないですか。はい。で、そいつらが入ってきますよね。はい。どういう感じになるんですか？でも、やっぱ、スーパーナイブは、強いので、ね、権力的に。なるほど。俺らは、筑譜を今まで6年間守ってたと。はい。はい。結局、高校まで行っても、はい、まあ、スーパーナイブじゃない、外部受験組は、馴染めない人がほとんどですね。やっぱスーパーってつくだけあってやっぱりこう崇められてるんですね。なんか幅利かせてる印象ありましたね。でも中受で同じ数ぐらい入ってきますよね、多分。もうちょっと入ってくる、半分弱くらい入ってきたと思いますけど。なるほど。で高校でもちょっと入ってきますもんね、はい、ああだから3回、まあ、入るタイミングがあって、はい、でやっぱりスーパーがもうやっぱり生粋のつく伏せ。はいはい。あでもなんか結局賢いのはスーパー内部生でしたね。そうなんですか。はい。なんか俺のイメージだと内部生がこうスーパー内部の人たちをなんかいじってるっていうか、もうボンボンが多いってよく聞いてたんで僕。はい。そう、ボンボンで全然勉強しないやつもいるみたいな話聞いてたんで、実際そんなことないんですか。ボンボンの、まあ、そのあんま頭良くないのと本当に賢いのは全員スーパー内部生でした、最後。なるほど。てっぺんもケツもスーパー内部。あ、そう、まさにその通り。なるほど。なんか超絶センスあるやつか、もう何もしないボンボンかみたいな。はい。あ、なるほどね。で、真ん中は、その、まあ、もともと素地というかね、ちゃんと努力してる内部生とかが固めるみたいな感じです。はぁ、い、なるほど。だからまあ、小学校から入ると、ハイリスク入りたんってことですね。そうですね。中受で入るとまあ普通に真ん中ら辺にいるけども、はい、小学校で入るとマジポンコツか超天才かみたいな。はい。で高校から入ってくる組はどこら辺に位置するんですか。